続いては日本で親しまれている童謡赤とんぼをお送りしましょう。夕焼け小焼けの赤とんぼ、追われてみたのはいつの日か。有名なこの歌詞は作詞者三木露風の幼少期の思い出が元になっているそうです。日本の歌100選にも選出され、今なお愛され歌い継がれている名曲。ふるさとの情景を描いた懐かしさあふれるメロディーをお楽しみください。赤とんぼ。ご視聴ありがとうございました。またお会いできることを楽しみにしています。チャンネル登録どうぞお願いします。